時刻は10時を回りました。この時間は FM 宜野湾防災防犯番組ライフサポートラジオをお送りします。お届けするのは FM 宜野湾スタッフの根間ゆかりです。どうぞよろしくお願いいたします。この番組では地域の防災防犯意識の向上を図り、いざという時において冷静的確に行動ができるよう情報を発信していくことが目的です。できる限り地域に根ざした様々な情報をお伝えしていきます。この番組では皆様からのご意見ご感想を受け付けております。防災防犯に関する豆知識、日頃から心がけていることなど些細な情報でも構いません。メールアドレスは797@fmginowan.com 797@fmginowan.com までお寄せください。またFM 宜野湾ではユーストリームとツイキャスで映像と音声を配信しています。 FM 宜野湾のホームページから見ることができますのでお楽しみください。またサイマル放送リッスンラジオもスタートいたしました。パソコンでお聞きの方は FM 宜野湾のホームページに再生ボタンがありますのでそちらからお聞きください。スマホでお聞きの場合は無料アプリリッスンラジオより全国のラジオ局から FM 宜野湾を選曲しお聞きください。完全全編同時放送でお楽しみいただけますのでそちらもよろしくお願いいたします。ではこの後はお知らせを、防災防犯情報のお知らせをお伝えしていきたいと思います。また本日はゲストさんもお呼びしてたくさんお話をお聞きしていきたいと思います。ではまずは、宜野湾市内の防災施設をお伝えしていきたいと思います。いざという時に備えてしっかりと行動できるよう確認しておきましょう。本日はですね、志摩市と長田の緊急避難場所を紹介したいと思います。志摩市は志摩市公園、長田は長田児童公園となっております。いざという時に備えて避難場所を今一度しっかりと確認しておきましょう。それでは CM を挟んだ後に本日のゲストさんを紹介していきたいと思います。では CM 明けにお願いいたします。僕何もしてないのにめっちゃ疲れてるんですけど何ですか今からですよはい、では続いてはゲストのコーナーです。本日のゲストは宜野湾市役所市民防災室よりお二人の方がゲストにいらっしゃっています。それでは自己紹介の方お願いいたします。はい、おはようございます。宜野湾市、市民防災室の普天間と申します。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。同じく宜野湾市役所市民防災室知念です。はい、お願いいたします。それではですね、本日はお二人に宜野湾市の防災活動についていろいろとお聞きしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、まずはじめにですね、今年の6月にありました、熊本地震で、宜野湾市から派遣職員派遣ということでそちらの方に知念さんが、
行ってらっしゃったということで、そちらのお話をお聞きしたいと思います。こちらはどの期間、いつからいつまで行ってらっしゃったんですか？はい、少し前になるんですけど、はい、自分は6月18日から24日までですね、6泊7日の日程で熊本地震における職員派遣ということで、熊本県の宇土市というところに行ってきました。宇土市はですね、メディア等でもちょっと流れたことがあるんで、知ってる方も多いと思うんですけど、はい、市役所の庁舎がですね、ちょっと崩れてしまっていたところです。あ、そうですね、はい、あの部分はよくテレビの映像で流れていましたよね、はい、市役所業務ができないということで。そうですね、市役所業務もちょっと中に入れないということで、はい、近く の市民体育館の方へ機能を移してですね、うん、業務の方は行ってました。あ、それを全部そのもう近くの体育館まで全部その機能を持っていって、そちらでその市役所の仮設庁舎ではないですけど代わりとして行っていたということですか？はい、はい、そちらには宜野湾市からは何人の方が派遣として行かれたんですか？とですね、自分が行った時には1人、宜野湾市からは1人だったんですけど、はい、宜野湾市としてはこの派遣では自分で2人目になります。2人目ということで、はい、この派遣業務というのは他にもたくさんの方が行かれてたんですか？そうですね、沖縄県内の市町村から、自分と一緒に行った12班なんですけど、12班の場合12、3名のメンバーで行きました。あ、はい、ということでたくさんの方が行かれて、こちらではどのような、知念さんはどのような活動を行っていらっしゃったんですか？もともと行くときにはですね、ちょっと避難所の方の運営をということで、はい、行ったんですけど、はい、まあ、震災から2ヶ月ぐらい経ってたということもあってですね、はい、避難者の方々も徐々に、まあ、普通の生活に戻られてたということで、避難所の方がちょっと閉鎖するっていうことになりまして、自分はもう窓口業務を主に行ってました。義援金のだったり、あとまた家屋解体の申請とあったので、はい、そちらの方の業務を体育館の方で行ってました、はい、こちらのこの今避難所が閉鎖するっていうのをおっしゃってたんですけど、この閉鎖した場合はそちらの避難所でいらっしゃった方っていうのはまた他の場所に行かれたりするんですか？そうですね、自分が行った時点でですね、避難所の方にはもう6名の方がいたんですけど、はい、その方々もお家に帰ったり、また親戚を頼って、うん、ちょっと違うところに行ったり、また他の施設、避難所の方に移って生活をするという方も中にはいらっしゃいました。そうなんですね。このその知念さんが行った宇土市っていうのは被害はすごい大きかった場所なんですかね？ですね、まあ、全壊したお家とか、まあ、大規模半壊のお家も結構あったんですけど、はい、もう全体的にはですね、ちょっとブルーシートを屋根にかけてるような一部損壊というような状態の家の方が多くてですね、あ、はい、まあ、震災から2ヶ月経っているということもあって、まあ、市民の方々も活気を取り戻し始めてたので、うん、まあ、通常通りの生活を送っているような感じに見えました。やっぱりじゃあこの熊本って言ってもこうすごい被害、また場所によってもすごい差があったということで。そうですね、被害が一番大きかったって言われている益城町の方までちょっと足を伸ばしたこともあったんですけど、はい、そちらの方はやっぱお家の壊れ方がですね、またちょっと全然違ってて、うん、もうちょっと言い方悪いかもしれないですけど、はい、特撮映画でゴジラとかに壊されたような感じの状態になってる家も中にはあって、うん、またこの益城町の中でも被害がそんなになかった地域とかっていうのもあって、あ、まあ、本当に場所によって全然違う状態でした。そうですよね、テレビの映像で流れているものを見たら本当にすごい、この益城町の方は被害が大きかったですもんね。ですが打ち合わせの時にお話をお聞きしたんですけど、このやっぱり二次災害っていうのもあったみたいで、この雨とかの影響ですかね？そうですね、自分が行った時にですね、沖縄ではもう梅雨が明けてからっていう出発したんですけど、はい、向こうの方はこれから梅雨が始まるっていうような状態だったんで、
その時にですね、ちょっと豪雨がありまして、はい、その豪雨によって床下、床上浸水とか、あと土砂災害とかもあって、ちょっとお亡くなりになられた方とかっていうのもいまして、うん、まあ、そういった面ではこの精神的なダメージはちょっと市民の皆様は大きかったんじゃないかなと思ってます。ですね、このやっぱりこの沖縄でというか、私たちが生活していく中ではこういう、なんていうんですかね、大きな地震があったとかいう今までの経験はないので、やっぱりそういうのってその場に行かないとこう何が必要だったりとか、こういうものを事前に用意しておいたり置くべきであるっていうのが分かんないんですけど、そういうのはどうでしたかね。はい、そうですね、今回ですね、8月ぐらいに宜野湾市の地域にですね、総合防災マップっていうことで、はい、マップをお配りしたんですけれども、その一番後ろのページに非常持ち出し品チェックということで、災害時に持っていたらいいなっていうものをと並べてありますので、そちらの方も確認しながらですね、ちょっと自分たちで、まあ、自分の身はまあ自分で守ろうということで、はい、リュックの方に詰めていただいたりするような形を取ってもらうといいと思います。で、こちらですね、ちょっとまあ食べ物でだったり飲み物っていうのがちょっと7日分ってなってるんですけど、はい、おそらく7日分の食料をリュックに詰めるっていうのはもう難しいと思うのでそうですね、はい、まあ、本当に必要最低限でも自分の必要な水と、うん、あとちょっとしたもう食べ物だったりとかっていうのをまあ詰めてもらって、でこの防災用のリュックを作ったから終わりっていうことではなくてですね、うん、まあ、時々中身を確認して、例えば懐中電灯とかを入れてるとしても電池がなくなったりとかしてることもあるので、はい、そちらの確認の意味で確認、あとまあ食料も賞味期限とあるんで、はい、もう時々はもう確認しながら、いつ何時こんなような地震だったり津波だったりがあっても大丈夫なように備えていただきたいと思います。はい、ということで知念さんに、熊本地震による、派遣業務についてのお話をしていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてですね、先日沖縄でも結構大きな警報として扱われました、台風18号について宜野湾市でもさまざまな、台風18号の、被害を防ぐためにさまざまな活動をしてきたんですが、そちらで台風18号の際に、避難施設として開設をしていたんですけど、宜野湾市としてはこれは、何人の方がそちらに避難をしていましたかね。はい、今回台風18号がですね、はい、これまでの台風と違って、まあ、特別警報、まあ、数十年に一度起こるかという大きな、まあ、災害になったということで、はい、まあ通常であればですね、宜野湾市の老人福祉センター赤道にある、あ、はい、そこが避難、台風時の避難場所となるんですが、今回そこにまた市民会館も合わせて2カ所を開設しまして、はい、で、避難者としては、合計で今32名、はい、で26世帯ということで、うん、通常の台風等の避難よりは、まあ、かなりたくさんの方が避難してたというところですね。はい、やっぱりこちらは一人暮らしのご高齢者の方とかが多かったんですかね。そうですね、うん、やはり一人暮らしで はい、まあ、大きな台風が来ると、まあ、心配であるといったところと、うん、あと家屋がですね、はい、まあ、木造住宅で、まあ、強い風が吹くとまあ怖いというところで、うん、まあ、建物が、ちょっと不安があるという方が、まあ、避難してたという、まあ、状況が見受けられました。はい、こういう避難する際はどういう持ち物とかを持っていったらいいんですかね。そうですね、今市がですね、はい、避難所に準備しているのが、まあ、毛布とあと水と乾パンとの備蓄食料、はい、しかありませんので、まあ、今回ちょっと毛布も少し足りなくてですね、まあ、できましたら簡単なこうブランケットっていうんですかね、うん、羽織るものとか、あと、食事についてはですね、まあ、どうしても乾パンとかそういった備蓄してる食料しかありませんので、まあ、手軽に食べれるようなパンとかですね、はい、おにぎりとか、うん、そういったものを持ってまずは自分で用意して、まあ、避難所に、向かっていただくということでお願いしています。はい、はい、ということで今までもこのような大きな形で避難場所を設けたっていうことはあるんですかね。そうですね、台風では、あんまりないとは思うんですが、はい、過去に東日本もそうだったんですけど津波ですね、はい、その時も沖縄に津波警報が発生して、うん、
その前もチリ津波ということで2回津波に関して避難勧告ですね、はい、避難勧告を発令しまして、その時には小学校ですね、そういったところも、かなり、宜野湾市内の小学校は、開設をしてですね、避難者を受け入れたという、ことがありました、はい、こういう避難場所の開設の際は、弊社みたいなラジオ局とかからの、放送もありました。それ以外にもその避難場所を開設したということを知る情報っていうのはどこで調べたりしたら良いのでしょうか。そうですね、まず、情報伝達手段として、はい、宜野湾市の防災行政無線、これ屋外放送ですので、はい、市内で、105箇所設置してますので、そこから屋外まず放送をしているというところと、はい、あとホームページでの周知、そして携帯、今はエリアメールということで、はい、携帯電話 を、NTT ドコモ、AU、ソフトバンク3社のキャリアにですね、メール配信をするということで、周知を行っております。ただ災害の状況に応じてはですね、台風等であれば当然屋外放送聞こえませんので、はい、メールであったりホームページを見たり、そういったまたこの FM 宜野湾さんのラジオと、はい、通じてですね、情報伝達というのはしていきたいというふうに考えています。はい、今出ましたそのメールでの情報配信ということでいただいたんですけど、こちらのメールでの情報配信というのは、どこからそれに申し込みといいますか登録をしたら良いのでしょうか。そうですね、緊急情報とか、はい、いった場合はですね、これエリアメールということで、登録は必要としませんので、その地域にいる、宜野湾市であれば宜野湾市地域内にいる方に、方の携帯電話の方にですね、一斉配信するということ、これは登録いらないんですが、届きますね、あれですよね、携帯が、そうですね、急に音が、はい、鳴ってですね、マナーモードにしてても緊急情報ですので、はい、これ、音が鳴って、うん、その情報を知らせるということで、はい、エリアメールでもう一つ、これ緊急情報も含めてなんですが、はい、日頃から の災害情報、あとまた行政情報も含めてですね、登録していただいた方にメールを配信するということで、これも8月の中旬あたりからですね、はい、宜野湾市でも進めてまして、これはまた登録していただければメルマガのようにですね、はい、登録した方にそういった情報が、届けられるということで、こちらについても宜野湾市のホームページをご覧になっていただいて、はい、登録をぜひしていただければですね、日頃からいろんな情報が皆さんのところに届けることができるということで、またいざという時にもそういったものを活用して、はい、いただけるということで、登録の方を今お願いしております、はい、ではじゃあこちらを登録する際は宜野湾市の、ホームページの方から、登録したら良いということですね。そうですね、はい、はい、ではですね、また知念さんのお話にも出ました、宜野湾市では防災総合防災マップというのを作られているということで、こちらは、7月下旬から8月中旬にかけて、宜野湾市内の全部の家に届けられているということですが、こちらもまたなんか QR コードから、これは宜野湾市の防災情報を読み取ることができるんですかね。そうですね、はい、この配布した防災マップの、地図情報をですね、はい、これを、GIS ということで、それをまた、システムを、この QR コードを読み取っていただければそのシステムつながるということになっています。でこの中には地震の、揺れやすさとかですね、はい、また津波とか、土砂災害とかそういった危険な場所、ハザードマップっていう、地図情報が載ってますので、こういったものを見て、自分の自宅がどの辺にあってどういう危険があるかというのを、これで確認していただきたいと思っています。でこれは、先ほどお話しあったように、はい、配布を今全国配布は終わっているんですが、はい、もしかしたらまだ自宅に届いていないという方がいればですね、うん、市役所の窓口とかでですね、お配りしますので、お問い合わせいただきたいと思います。でまた事業所についてはですね、ちょっとお配りはしてないものですから、もし事業所、宜野湾市内にまた事業所を構えている方ですね、こういった方がまた欲しいというお話があれば、こちらもまた窓口等で配布してますので、ぜひお問い合わせ、お願いしたいと思います。はい、はい、私もこちらの総合防災
イマップを拝見させていただいたんですけど、はい、この津波、この、まあ、沖縄で多いのはやっぱり津波とかそういうものが、まあ、避難してくださいっていう形で多いんですけど、それ以外にも地震だったり土砂災害とかさまざまなその防災に関しての情報と、また宜野湾市でどこが危険なのかっていう、そういう地図を見ながら自分の地域を知ることができるんですごいいいですね。こちら皆さんもぜひこちらを見て、はい、自分の家の周りをちゃんとしっかりと確かめていただきたいと思います。はい、では本日はですね、宜野湾市役所の地域防災、失礼いたしました、市民防災室より普天間さんと知念さんにゲストに来ていただきました。本日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあそのまま最後にエンディングに入るのですが、まあ、よろしければあの今日の感想など時間大丈夫でした時間大丈夫です。2人ぐらいですか。 あと4分ほど残っても大丈夫です。いや喋らないです。はい、ということで本日もライフサポートラジオ、安心安全な生活を送るためにFM宜野湾より根間ゆかりがお届けしていきました。それではですね、本日のゲストに来ていただきました宜野湾市市民防災室の知念さんと普天間さん、本日はいかがでしたでしょうか。はい、とても楽しかったです。あ、本当ですかとても、はい、緊張されていたみたいでよかったです。普天間さんはいかがでしたでしょうか。はい、あの今回2回目の、まあ、出演ということで、はい、あの前にもちょっとお話ししたんですけど、はい、やはりあの、まあ、防災関係の情報というのはですね、日頃からこの、まあ、住民へ伝達するということが非常に大事ですので、またこういった機会を与えていただきましてありがとうございました。また、次回、いつになるかわからないですけど参加、はい、ぜひぜひして、はい、またあのいろんな防災のですね、あの取り組み等をあの住民へあの伝えていきたいと思っております。はい、よろしくお願いします。このライフサポートラジオもこう宜野湾市の方に宜野湾市の、防災情報を伝えていくという番組なので、ぜひ市役所の方にはもっと来ていただいて、いっぱい宜野湾市の防災情報についてお伝えしていただければなと思います。また本日、知念さんと普天間さんからもありました、エリア、宜野湾市での、メールの防災情報配信や、総合防災マップなどもありますので、宜野湾市役所のホームページよりそちらを確認していただいて、皆さんもしっかりと防災について知っていってください。ということでライフサポートラジオ、安心安全な生活を送るために FM 宜野湾より根間ゆかりがお届けいたしました。そして今回のゲストは、宜野湾市市民防災室より普天間さんと知念さんに来ていただきました。本日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いざという時に行動ができるように備えていきましょう。それでは皆さん、また来週のこの時間にお会いいたしましょう。